取られちゃったんだ。うん、いつの間にか取られて、ホルなしですよ。だから1枚きれいなんだよね。これは何使えないですよ。もう1枚ボロボロだもんね。あれは1枚ありますけど全然見えないですよ。チョキのラッグパイルだよ。ダメですよ。なんで？どうして後ろまだでビー大丈夫ですよ。ってやってあげようか。違う。あ、チョキの方でビーってやったら平気？両手でガーってやったらどうかな。よお口もくできてる。ね使う？え、よくできてる。できるよ。うん